50.5%、 ストロングスタイルのお笑いタッグマッチ。はい、どうも皆さんこんばんは。こんばんは。さあ、今週も始まりましたストロングスタイルのお笑いタッグマッチでございます。はい、では最初に簡単な自己紹介をしたいと思います。私たちはですね、仙台を中心に活動しているお笑い集団 T ライズというところに所属しておりますお笑いコンビでございます。我々お笑い集団 T ライズは毎月1回の定期的なライブ、その他各メディア等に所属芸人が出演して仙台のお笑いを盛り上げております。ここラジオ3さんで毎週月曜日から金曜日の夜10時から10時半の間、我々 T ライズの面々が選挙させていただきまして、ゴールデンラインという名前がついております。週始める月曜日は我々ストロングスタイルがおいでございます。はい、お願いします。はい、さあ今日が3月の13日ということでございます。はい、はい、あれ、はい、あれ、安子ちゃんみたいな21式戦車です、はい俺安子ちゃんめちゃくちゃ好きなのよ俺、ロケとか見てて面白いし、あのもう3月13日じゃないですか、もう3月入ってやっぱちょっと気温が上がってきて、で、まあ、スポーツでいうと野球がね、始まるシーズンじゃないですか。野球始まって嬉しいのと同時に、本当にね、野球が始まると死活問題が出てくるんですよ。死活問題、死活問題が、はいはいはい、これはこの前のいきなりの帰りに、伊藤ともね、もう本当になんつうの、二人で、首脳会議みたいなことしたんですけども、なんそのどうしようもねえ二人の首脳会議どこの国なんだ滅んでしまえ。もう首脳会議で高志王国の、高志王国と正人王国の滅んでしまえ。そんな国は無法地帯ですから、もう2人でね喋ってたんですけど、これ何だと思います？野球始まるともう死活問題になってしまう。野球問題が始まると死活問題？そう、野球が始まると、野球が始まると、野球が始まると、ああ、分かった。分かりました。はいはい。ね、その俺らの打ち上げのスポンサーが来なくなる。そうなんです。ろくでもねえな。スポンサー問題なんですよ。スポンサー問題なんですよじゃないですよ。まず、お前ジュンさんはスポンサーじゃないんだよ。いやいや、分かってますよ。いや、ジュンさんはスポンサーです。違う、だから。ジュンさんはスポンサーじゃないんですよ。ジュンさんスポンサーじゃないんですか。ジュンさんはおちんちんなんだ。いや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 、どっちにしろ、なんで格下げてるフォローじゃないじゃん、格を下げに行ってる。いや、俺はもうジュンさんのことはもう大好きですから、守らなきゃいけないんでね、ちゃんともう声を出す。ちょっとあれだ、愛が歪んでるわ誰がサイコパスや、ボケ。愛が歪んでるわ、ちょっと。愛が歪んでるわじゃねえよ、やめろやめろお前。ね、これは伊藤とね、首脳会議をね、もう G7、G7、G7 じゃねえ、滅んでしまう、7もねえだろ、G2 じゃねえか、G7、だから数字分かってないから、この2人、いや、でも滅んでしまうよ、G7、なんで国だって言ったんだよ、お前ら、G7 首脳会議で2人でやってたんだけど、これ、どうすると、伊藤と、いや、どうしましょうね、高橋さん、で、結局どうなったと思う？どうなもうずっともうその会議をしてて、どうする今後と、野球が終わるまでもうスポンサー来ないぞと、タイミング合わないと、もうどうするっていう話を、もうどうするっていう会話をだけでやってた、だけでやってた、最初から最後まで。なるほど。何の意見も出ず、なるほど、どうするどうするっつって、どうするどうしようね、どうしようどうしようどうしよう。なるほどね、よかった、そこにそこにいないで。怖いでしょ。怖いよ、そこにいないでよかった、俺が、そこに俺がいたらどうするって何なんだよお前って多分なると思う、ね、結局意見1個だけ出て、でどういう意見だと思う、それ採用になったんだけど、どういう意見、うん、その打ち上げだけ来てもらうとか。ああもうそれは現実的じゃないのよ、潤さんだってその時間的にもあるじゃない、だから難しいじゃん、結局出て採用された一つの案が、なるべく来てもらうっていう。あー、なるほどね、バカですねバカですねなるべく試合ない日、試合ない日は潤さん来るじゃん、でなるべく来てもらうっていう。なるほどね、バカの会話ですよバカの会話ですよそんなもんは
じゃあ、あなた、そこまで言うんだったらね。あなたの意見を聞かせてくださいよ、そしたら。いや、だから、俺の意見だから、俺の方が現実的ですよ。ああ、なんですか？俺の意見で言ったら、金だけ先にもらっとけばいいっていう、なんか、たけしさん方式。たけしさんも、クジラ屋方式。そうそう。たけしさんが、クジラ屋に、ね、お金を置いといて、はいね、で、それで、若手のね、その浅草界隈で頑張ってる芸人が来たら、はい、これで食わしてやってくれと、うん。で、お金を預けてるっていう。はい、これはもう本当に、たけしさんの、まあ、伝説的なお話ですよ。はい、それと同じように、だから、たーちゃんに、うん、そのお金を預けといて。預けといてもらえばいいんだ。そうそう。なるほどね。うん、でも、それ、じゅんさんやんないじゃない。え？結局。まあ、そうね。だから、その、やるまで、言い続ける。なるほど。うん、じゃあ俺がとりあえず浅草切って歌えばいいのか。そうお前とあーたーつじゅんさん、じゅんさんの家じゃなくじゅんさん家の前でやる、うん、あ、なるほどね。で、迷惑行為を働いてじゅんさんがお金を母ちゃんに払うまで、うん、払わざるを得なくなる、追えなくなる、うん、もういい、分かったよっていう、もうこれもう持ってけ持ってけ持ってけ、もう二度くんじゃねえ俺の家の前にって言われるまでこう、伊藤とダブル伊藤でなるほど、ね、そのやってもらうと。なるほど、うん、採用します。これをだから、ね、あ、すごいいい具体案が出ましたね、うん、具体案がね、よかった、具体案が出て、うん、俺らでは、そこにたどり着けなかった、うん、なるべく来てもらうっていうバカですよ、こいつらどうするどうするってずっと言って、まあまあね、どうしようか、うん、じゃああれはどう、なるべく来てもらうってのはどう、うん、あ、それにしましょうって、うん、それにしましょうって、もう伊藤内心もう、あ、こいつめんどくせえみたいな感じで、伊藤から言ってきたんだから、だって伊藤から会議を仕掛けてきたんだから高さんどうしましょうっつって、どうしましょうじゃねえよ、うん、別に自分で払えよ大人なんだからだからスポンサー離れがね、野球は楽しみですよ、うん、だから野球とは違ったスポンサー離れっていうのが加速してますから、うん、いや、このシーズンだけは、うん、ええね、でも野球もほらね、普通のそのシーズンに加え、うん、その WCW でしょ、 WCW じゃないですWBC、 あ、 WBC、うん、WCW はプロレスですね、とかもやね、あるわけですから、はい、うん、ね、まあでもね、すごく楽しみにしてる人たち多いんじゃないかなと思います、はい、そうです、そうです。まあでもちょっとね、僕もうきついっすわ今の季節。ああ、なるほどね。同じ気持ちはスポンサー離れで伊藤さんも悩んでるってこと。じゃあ悩んでない別に、ね、そうじゃなくても、うん、昨日ね、うん、まあ寄席だったじゃん、はい、まあこれ収録してるのが3月の9日なんですけども、はい、昨日まあ寄席で、うん、で多分昨日がやっぱえげつないぐらい、やっぱえげつなかったね、花粉が飛んでたみたいで、そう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 、俺昨日ね夜寝ようとしたら、うん、点鼻薬も一切効かなくなって、あ、なるほど、1時間おきに目覚ましてたの。ああ、もうあれじゃない、病院ちゃんと行った方がいいよ。いやでも病院ちゃんと行ってもほら花粉ってどうにかなるもんじゃないっていうじゃん。あ、でもまあ注射だとか、うん、いろいろありますけども、うん、でも緩和がされるじゃん。緩和されんのかねこれ。いやー、きつかったな昨日はマジで。だから飲み薬とか、うん、ちゃんとしたもう本当にそこまでだったら、うん、もうやっぱ結構もうそういう点鼻薬市販のやつだけじゃ、うん、無理なんだったらもうちゃんと病院行った方がいいよ、うんうん、いやだから昨日は本当に辛かったな。うん、だからでも点鼻薬今日、まあ、今日なんかはまだ何本か効くんだけども、うん、昨日の夜はもう本当に口でしか呼吸できないからやっぱ息苦しくなって、うん、はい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 、やっぱ1時間おきぐらいに目覚めて、うわもうダメだこれと思って。確か俺も昨日ひどくて、俺昨日くしゃみしすぎて耳、うん、右耳キーンってなってたもんずっと、うん、あとやっぱほら鼻かむ、そう鼻かむから、うん、耳が詰まった感じになったりとか、うん、だからそれ気持ち悪いから、うん、うん、いやだからもうこれはね本当に今年はだから例年に比べても本当に、うん、去年に比べると、うん、なんか20米海王犬らしいですよね。異常なんだって今年、うんうん、いやこれはすごいわ本当に。で俺もずっと花粉症っぽい
感じで出てたじゃない、うん、でも俺は常に言ってたじゃん、俺は花粉症じゃないって言い続けてたじゃん、うん、でも俺もう認めざるを得ないもん、認めざるを得ない、今もだって目かゆいもんちょっと、うん、でしょ、起きた時目赤いしね、うん、そうそうそう、あの目のゴロゴロするような感じが、そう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 、あれでしょ、だコンタクトした時も、うん、なんかあの最初スッてあのコンタクトさした時のこのスッと決まった時の気持ちよさあるじゃん、あのピタッとね、ピタッと、はいはいはい、あれがなやっぱこの花粉の時期になると、うん、このずれてる感じとかなんかゴロゴロした感じあって、うん、あれ嫌だわ、うんうん、いやこの時期これね、だから今まで多分なってない人とかも結構今年で発症する人多いかもよ、もしかしたらね、でもその花粉症じゃないってあなたはその認めなかった、うん、ね、でもようやく認めました、うん、今度ねこの俺花粉症じゃないって言い張ってるのがね、うん、うちの吉郎なの、あれさっき散々くしゃみしてるから、うん、吉郎も花粉症って言ったら、うん、いや違います、いや違いますって言ってないよ、言ってたよ、違うと信じたいです、違うと信じたい、これさ受け入れた方が楽になりますよ、受け入れてちゃんと病院とか行った方が、そうだよ、対策した方が楽になりますよ、そうだよ、父ちゃんブラックジャックなんだからね、花粉症のやつ処方してもらおうよ、そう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 、いやでも本当に今年はね多分今年からなるっていう人も多分多いと思いますから、うん、ね、皆さんちょっと気をつけるっつってもあれなんだけどもね、うん、まあちょっと大変な時期ですけども、そう、共にね、乗り越えていきましょう、うん、ということでございます。これいつぐらいまでだっけ？何がですか？あの杉でしょ、これ杉。今は杉なんじゃん。ワイルドだろう？あ、杉ちゃん？ワイルドだろう？タカちゃん。そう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 。うん、いつぐらいまでだっけ？ね、5月6月ぐらい、4月頭ぐらいまでなのかな、で6月ぐらいになってくるとこのブタクサが始まる、木をブタクサからね、俺ブタクサそうなんでもないのよ、うん、だから杉だけ乗り切っちゃえば、俺もう1年通して地獄だわ、うん、今シュッシュってやるんじゃないよ、いや気持ちわかるじゃない、じゃあ気持ちわかるから俺今が一生懸命我慢してんのに、うん、やればいいじゃない、やればいいじゃないってなんかシュッシュって音だけ聞かされて何なんだよってなるだろうお前しょうがないじゃないこれは、まあだからね、皆さんもちょっとあの気をつけてくださいということでございまして、はい、さあ今日も頑張っていきたいと思いますけども、このコーナーをご用意しております、はい、ソスターニュース、こちらですね1週間の間に起こったニュースをですねピックアップしまして我々でトークしていこうではないかなというコーナーでございます、はい、それでは今日も30分一本勝負でいってみよう、ストスタニュース、はい、コーナーでございます。こちらですね先ほども説明しましたが1週間の間に起こったニュースをですねピックアップしまして我々でトークしていこうではないかなというコーナーでございます。はい、はい、じゃあこれいこうかな。昨日さ、昨日もそうだけどやっぱここ最近あの大学の卒業式とかなのかな、うん、まあ、なんかあの高校の卒業式も、うん、もあるし、はい、中学校もそうだし、うん、昨日とかも帰りとか運転した時袴の女性の方とか、うん、あの桜大戦のね、あ、そうそう桜大戦みたいな、うん、感じの俺ずっとあの格好を見ると、うん、桜大戦って思っちゃうんだよね、はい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 、なんかスーツのお兄ちゃんとか、うんうん、もういたし、うん、なんか卒業という、はい、期間やっぱ3月はね、はい、なんですけども、なんでこれいこうかなと、うん、高校生が選ぶ定番の卒業ソングランキング、うん、トップ13という、はいはい、もうこれはもう仰げば尊しですよ。仰げば尊し歌った、仰げば尊しやがったっけか、卒業式に歌ったのって、あ、俺ら仰げば尊しじゃない、俺らね、歌わなかった、あ、そう、旧中学校とか歌った、いや、なんか歌ったかどうか覚えてないけども、うん、やっぱその自分が学生だった頃のなんか卒業ソングっていうとやっぱそれのイメージが強いかなっていう、なるほど、うん、あとイルカさんですか、あー名残雪あれイルカさんじゃねえななんだっけな、うん、なんか定番、まあまあまあバッと出てくる、うんうん、だから今高校生だからだいぶ俺らとはもう20年近く変わってるわけじゃん、はいはいはい、今の高校生、ね、そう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 、はいはい、だから今の子たちの卒業の定番ソングは何なのかなっていう、第10位、うん、乃木坂46、うん、さよならの意味、なんでだよなんでなんでそ、え、違う、え、卒業
あ、それ別に卒業式に歌うってわけじゃない。じゃなくて定番卒業ソング。なんか卒業。あ、なるほどね、うん。そう言われたらまた、あ、そっかってなっちゃうわ。うん、その、おっちゃんたちだと、なんかわからないけども、うん、やっぱその、今の、その、流行りの、はい、その、ね、好きなアイドルたちの卒業にぴったりのテーマソングだったらやっぱりそう言っちゃうと思う。うん。うん、第10位。第10位。ゆず、うん、栄光の架け橋。おう。これはでも結構、その高校生、今の高校生だけじゃなく、もっと上の世代も、そうだっていう人いるんじゃない、うん、そうだね。でも俺、栄光の架け橋、うん、卒業よりも、うん、オリンピックの、うん、あの、体操の、うん、イメージの方が強いんだよね。そうね、うん、俺もそうですよ、はい、卒業ソングって言われると、うん、って思いますけど、はい、あ、伊藤さんの大好きな曲来ましたよ。おう、何ですか。第10位、うん、仰げば尊し。おう、今の高校生たちも定番なんだね、うん、そりゃそうですよ、名作、名曲ですから、ね、はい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 、同じく第10位、第10位 AKB48、365日の紙飛行機。あの曇り空はてってやつ、紙飛行機。ああ、わ、紙、うん、365日の紙飛行機。ちょっと僕この曲知らないんで、うん、わかんないんですけど、それも AKB さん、ね、AKB さんですね、はいはい、あ、さっき乃木坂か、うん、第9位、はい、ラッドウィンプスさんの正解っていう曲ですね、うん、正解。ちょっと僕も何が正解なのかわかんないんですけど、正解、君に会えてよかったですねそれ万歳じゃないか五郎だけ合わせようとしてきてんじゃん。おっちゃんなりに一生懸命頑張ったよ、はい、認めて、うん、第7位、はい、エグザイル、うん、道、君と歩いた今日まで。あ、知ってる曲はちゃんと歌えるんですね知ってるやつは知ってるやつは知ってるやつ全部知ってるよ、お前何言ってんだよ今まで全部歌ってる。でも俺も正解が何か分かんないから、うん、あの一概にこう違うとは言えないんだけど、うん、多分違いそうなの違うなと思って、うん、第7位、第7位、グリーン、はるか。おう、なんかうっすら覚えてるような気すんな、うん、綾瀬ですね。綾瀬はるかじゃないですおじさんなりに頑張ったボケよ、ね、第6位、第6位、あ、またゆずさん入ってますね、はいはい、友、旅立ちの時っていう曲ですね。ずっと友達、だが時は立ち、そう、決命詞のやつね自分の知ってるジャンルから、うん、今一生懸命俺振り返って、伊藤さんやめて、あのボケた後に説明するの一番恥ずかしいから、やめてほしい。いや、これはもうみんなに分かってほしい今これ俺追い込まれてる中で必死に頑張って絞り出してるっていうのをみんなに分かってほしい。それが面白いか面白くないか別にして、うん、俺の頑張りを認めてほしい。チャレンジしてるよっていう、チャレンジしてるよっていう、チャレンジ攻めてるよっていう、ね、そう、はい、はい、あ、ちょっとこっから難しいかもしれない。第5位、第5位、旅立ちの日に、ん、何どうします、第4位いきます、うん、第5位でいいですか。旅立ちの何、もう一回言った方がいいですか。はい、第5位、うん、旅立ちの日に。なるほどね、うんうん、ちょっとあれ今ちょっと今守備に入りました。今え今ちょっと何言って、俺守ったことがねえだろ俺今まで俺ずっと、ま、攻めてるよお前一回ちょっとブレイクダウンしようとしたんじゃない。そんなことないよ、試合を落ち着かせようと。そんなこと、俺は常にもうちょっとつ猛進ですからイノシシ年ですから今ちょっと後ろのディフェンスラインでボール回し始めたし。いやそんなことない、もう嘘、もう常にもう泥臭い試合を。前線に上がっていかなかったよね。前線に上がってます、大丈夫です大丈夫です任せてください。第4位、第4位、あ、生き物係さんの、はい、エールって曲。エール、うん、エール、ね、頑張ってっつって頑張ってっつって、いや、パスカットされましたねいや、ちょっと相手の守備陣に引っかかっちゃって、はい、うん、第3位、あ、これは分かる、うん、レミオロメンさんの3月9日っていう、うんうん、お、3月9日、うん、流れる、今日ですよ、あ、そうそうそう、今日撮ってるのが3月9日、うん、だから、そうそう、この曲僕好きですもん、うん、なんかこうやって見てるとカラオケめちゃくちゃ行きたくなってきたな。もう全然行ってないでしょ。もうカラオケなんてもう年単位で行ってへんじゃないかな。最後行ったのなんだっけ、うん、最後行ったの、うん、祭り屋さんと行ったカラオケかもしれないもん俺。
あーそうかもな。うんそうかも。松流さんと、うん、あとディレクターさんと、うん、そうかも、うん、俺もそうかも。それそれが最後ちょっともうあれしよう。あの3月21日さ、あのターちゃんで、ね、ライブあるでしょ、うん、それ終わった後もカラオケ行こう。もう決定もいやもうその場で歌いますよ僕。んその場で歌いますよ。ターちゃんで。んんいやだからもう各テーブル回ります。あなるほどね、はい、あディナーショーってそっちのあなるほど。だって別に俺らさ、うん、ネタやるとは一言も言ってない。一言も言ってない。何を勘違いしてんのね、ディナーショーだよと、はいはい、ディナーショーでネタやるバカいますかと、普通ディナーショーって言ったら、はい、ね、郷ひろみさんとか、はい、松田聖子さんとか、はい、高級ホテルで、はい、ね、そのコース料理を食べながら、はいはい、ね、こう出てきて、トシちゃんとかね、トシちゃんとか、うん、そういうのが出てくるわけですよ、はい、もう僕らはもうトシちゃんしか出てこないですよ僕らの時間。ちょっと俺歌うの俺じゃん、そしたら。いやだからもう、うん、僕はだからそう一生懸命料理運んでどうぞっつっていやでもカラオケ、あ、その全然歌でもいいよ。ネタやるって言ってないから俺ら、はい、ね、そうですよ。だからネタはさ他のメンバーに、うん、もうジュンさんとかニードルとか山内さんとか、うん、早坂とか相沢くんとか、うん、まさかに回す。ジュンさんはほらもうあのブーメランパンツで各テーブル回るっていうの決まってるディナーショー、うん、そう、まあね、だからその中の一つの余興として、はい、俺らは別にネタやるとは言ってないもんね、うん、だそのままの延長線上で、うん、もちろんカラオケにも行きますよ。なるほど。終わった後で、ええ、はい、後でちょっとネタ打ちじゃないけど、うん、何やるか何歌うかだけ決めてこう。あのセットリスト決めてこう。3曲ぐらいだからあれでしょ、テーテーテレテレルから始まって、ああなるほどね、トシちゃん、ええ、で君にバラバラが入って、君にバラバラは分かんない、サビしか分かんないけどいや普通歌うんだったらもう本当にカラオケで歌うような曲歌いたいのよ。じゃあもうトシちゃんの歌なんか歌わなくていい。あビジネストシちゃん。いやビジネス、いやいや俺ビジネストシちゃんじゃん。そんな俺担ぎ上げ、いやほんだって俺なんか担ぎ上げられたトシちゃんなんだから。ショックっすわそれちょっと。いやいやこっちの方がショックだよ。いや俺本気でトシちゃんのモノマネしてるの。俺そんなバカじゃないから俺。いやみんなね、うん、多分信じてましたよ。嘘。もう伊藤隆はもうトシちゃんが好きで好きでしょうがねえんだと。いやトシちゃん、いや素敵な人だなと思うけど素敵な方だなとは思うけど、うん、うん、やりたくてやってるわけじゃないみたいな。やりたくてやってるわけじゃないです。もう本当に作られたトシちゃん、あれ完全に作られたトシちゃん、担ぎ上げられた周りに担ぎ上げられたトシちゃんだから。担ぎ上げられたトシちゃん、みこしに勝手に乗せられて、うん、わしょいわしょいやられてやられたトシちゃんなんだから、うん、うん、じゃあまあ普通に湘南とか歌いたい。じゃあ Born to be Wild から始まり、はい、なんだ、水蓮花。ああ水蓮花、はいはいはい。Born to be Wild から始まって水蓮花、はいはい、新春狂乱、この前あった、うん、20周年の、はい、ノックイットダウンから始まって、うん、ジャンプアラウンド、オーエー、ロッキンワイルド、ジョーカー、Born to be Wild、応援歌、春伝説、うん、春伝説、カラス、うん、サボテン、純恋歌、水蓮歌、ガラクタ、夢物語、雪月花、バブル、うん、愛歌、うん、愛歌、一番歌、うん、ショータイム、風の時代、はい、友よ、うん、黄金ソウル、なるほど、全22曲。なるほど、はい、それやりましょう。これ、終わらないですよ、2時間じゃ。それやりましょう。ねえ、はい、なるほど、はい、あ、もうあれか、うん、第2位、アンジェラ・アキさん、うん、手紙、背景、15の君へという。なるほど。これはすごいあれですよね、うん、もうすごい定番になってる曲なんですよね、うん、そうですね、第1位、第1位、川島愛さん、うん、旅立ちの日に、うん、旅立ちの日、うん、いい日、旅立ちですね。なるほどなるほど、やめろ。え、違うの？あれ、それじゃない？わかんない、それなの？わかんない、わかんない、俺もわかんない、俺もわかんないから手探りでわかんない、わかんない、わかんない、わかんない人にわかんないこと言われてもわかんないからしょうがないよ、もう俺も探り探りですからはい、というわけでございまして今週は以上です。
はい、エンディングです、はい、では告知の方させていただきたいと思います。まずですね、翌日の3月14日、はい、朝ですね、つづき生意気テレビさんの方で生放送スタジオ出ておりますので、ぜひご覧ください、はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、ぐらいですかね、ですかね、はい、はい、そして、3月の17日ですね、うん、宮城の文化センターで、うん、仙台ガールズプロレスリング興行ありますので、はい、ぜひ皆さん応援しに来てください、はい、よろしくお願いします、はい、そして次の日、はい、3月19日にですね、中山で道の駅プロレスの、うん、興行仙台大会ございます、はい、こちらもぜひ皆さん足を運んで応援しに行っていただければなと思います。はい、はい、ね、これ僕らも会場に、行って行く予定ですね、はい、応援してます、うん、はい、軍事歩むの応援してます、ね、はい、あとオッソイレブンのね、オッソイレブンの、はい、ね、まあね、本当にただオープニングでもちょっと言いましたけども、うん、花粉がね相当きついんで、はい、鼻声で軍事って言ってるかもしれないですけど、あゆゆって言ってるかもしれないですけど、うん、確かにあれだよって言っちゃうかもしれない。そういうぐらいの声になってる可能性もありますよね、伊藤さんが。応援してる側があゆみたいになってる。確かに。かもしれないです、ね、そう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 、そしたら あそこにいるなと思って、なんだな、いただければなと、大変そうだな、はい、というわけでございまして、はい、今週は以上でございます。また来週です。さよなら、バイバイ。